にいにい、うん、ママ遅いね。ね、遅いね。お腹空いたね。ね。ねえメイ、うん、学校で噂になってるんだけど、言うこと聞かなかったり悪いことしたら赤鬼から電話がかかってくるんだって。え、何それ怖い。びっくりした。あ、ママだ。もしもし、うん、うん、わかった。にいにい、ママなんだって。仕事で帰るの遅くなるって。そっか、でもお腹空いたね。ママが帰ってくる前に宿題やっちゃおう。うん、あ、こうだ。お腹すきすぎて集中できない。宿題やめた。スイッチでもやろう。ねえメイ、赤鬼から電話かかってきても知らないぜ。そんなのいないもん。そうだよな、赤鬼なんていないよな。俺も宿題やめた。お菓子でも取ってかよう。うん、びっくりした。赤鬼かと思ったよ。またママ。うん、もしもし、うん、オッケー、分かったよ。なんだって。ママ今から帰るって。じゃあもう少しかかりそうだね。うん。ねえ、この番号ってもしかして赤鬼かも。ニーニー怖い。出てみるね。うん。もしもし。もしもし、俺赤鬼ですけど、ママがいない間にお菓子を食べたりゲームをしたりしてないよね。してません。本当かな。はい、本当です。本当本当。ママが帰ってくる間に宿題を済ませるんじゃなかったんですか。もう済ませましたよ。もうやりました。はい、全部お見通しですよ。ごめんなさい。ごめんなさい。今すぐやります。やります。悪い子だね。ご飯前なのにお菓子もたくさん食べちゃって。なんでそのことを。今からそっちに。ダメ。嫌です。ちゃんとやります。こっち来るって。ねえ、やばいじゃん。どうしよう。俺、赤鬼です。待った？は？全然怖くないじゃん。